します。アーチャーヘラクレス30ET イエーイ。どんなベイですか。じゃあ早速中身、どんなベイですか。中身見ていきましょう。こちらダイイ、さあ出ました、アーチャーヘラクレス30ET。 村木、はい、説明お願いします。よい、オッケー、じゃあ行きますよ。アーチャーヘラクレス 13ET と、まあ、13はね、13は分かりますから。はい、じゃあ一番左、これ13のね、はい、ロンギヌスについてたこのクーリッケーのクーリッケーですね。またロンギヌス左回転なんで、あ、逆ですね。今回このヘラクレス右回転のベイなんで、右回転につけるとまたこれね、クーリッケーの効果が変わってくるんで、変わってきますと、よくチェックしてください。ディスク、そしてもう行っちゃいましょう、メインパーツ、はい、レイヤーから、はい、レイヤー行きましょう。はい、そうだな、レイヤーだ。これがアーチャーヘラクレスレイヤーだ。あー、これもうね、見るからに心配がなさそうだ、ね、心配ないね、これはね、心配のなさそう。指が外に配置されて、はい、これも金のこのライオンね、ライオンなんですけども、はい、ヘラクレスというか、ライオンかぶったこの人の顔がね、真ん中に、あー、心配ない状態になってる。心配ないんです、これ完全に。で、これね、上位にメタルの弓矢がもう、見るからに弓矢ね、これがもう綺麗にこうなんていうか円弧状に配置されてるわけで、バランスがいいわけですよ。まあそうですね。でも遠心力ね、外側にこう円弧状にメタルっていうのも相当こう遠心力、回転力、遠心力の極みですね。極まっております、こちら。持久系ってことですね。持久系でございます。ただそれだけじゃないです。心配ない。もう心配ないですよ。本当に心配だよ。どうなの？ね、心配してたと思うんですけど、なんとこちらギミック搭載と、お、この弓矢が心配ないさーということで、これ見てください。開くんですよ。あ、すごいですね。これ遠心力強化パターンですね。これあのバネで戻るようになってます。遠心力でこの一番重いね、この円弧状のメタルが外に開くということで、外重心モードになる。こんだけメタルが多いやつ、今までね、こう開くことなかったですから。これは多分ベイブレード史上一番こう動く、ね、遠心力。これ皆さんね、おすすめです、こちら。これ素晴らしいです。凄まじい遠心力。そしてもちろんバネで後半は、スッと戻ることによって、なるほど、回転力が落ちてきたときに、もうね、ちょっと長持ちする。その粘りもね、メタルがね、多いですから、素晴らしい。強化されてますね。これはね、本当にあの回転という意味では、本当に心配のいらないレイヤーです、ね。素晴らしい。で、それを支えるドライバーを紹介していただいていいですか。ドライバー行きましょうか、はい。ET ドライバーでございます。ET ドライバー。ET ドライバー。こちらエターナルドライバーでございますね。エターナル、これ永遠回り回るということですかね。もう永遠に回るんじゃないかっていうような感じのね、願いを込めてネーミングしました。エターナルで、これリボルブみたいな。そうなんです、あの、本当にリボルブとほぼ同じようなギミックでして、真ん中にこう尖った軸先、こちらでジューンと回りつつも、周りのね、オレンジ色のパーツが、あ、支える、こう斜めになった感じですね。支えてすぐ戻すっていう、ね、はい、ただこのオレンジ色のパーツが特殊素材POM でできてるの。 POM でね、これあのいわゆる工業製品のギアとか、ギアとか、そうですね、滑車とかに使われる、この本当に滑りの良い、滑りがいい、めちゃめちゃ滑りの良い素材をですね、ここにふんだんに使わせていただけます。なるほど。じゃあリボルブドライバーよりは滑りが良い、滑りがいいと、まあ、支えた時の、ね、より粘りが、支えた時どうしても、もう摩擦のロスっていうの、スタミナのロスってあるんですけど、それがもうね、心配いらないぐらい摩擦がそれで支えてると。なるほど。というのも組み合わせたのがこのアーチャーヘラクレス 13ET ね。これはね、止まりませんよ。いやー、これはバトルだろう。もうバトル、バトルします。バトルスタート。オーケー、じゃあこのアーチャーヘラクレスの驚異のスタミナをお見せしましょう。これはクラッシュラグランクだぞ。おい、超絶スタミナ対決ですね。オッケー、オッケー、行くぞ。3、2、1、ゴッシュ。さあ、これ中央の取り合いになるのはもうね、スタミナ同士なんで、でこれはしょうがないね。カチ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 、こう細かい攻撃が続いています。いけ。さあ、こっから後半の最後の方の粘りがね、どっちが強いかっていうのが、まあ、いやー、もうラガナークでしょ。ヘラクレス粘りめちゃめちゃ強いんで、この後半見るのが、ブラブラになった後のこの粘り、めっちゃまだ回ってるし、まだまだ回りますこれ。しかもこれ、すごいね、フラフラしてるけど止まらない、止まらない、すごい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 。これメタルが内側に閉じたから粘れる。すげえ、めっちゃ回るじゃんこれ。おお、これすごい、これすごい、これすごい、最後のこのつるん POM、 これすごいな。
はい、いや素晴らしいですね。まさにね、こういうバトル得意ですね。いやそう、真ん中の取り合いで、こう粘り合い、粘りがすごい、最後の最後の粘り合いですね。粘りがすごいですね。はい、本当にこれもね、いやこれおすすめ。ブラキさん、はい、いつ発売ですか？こちらアーチャーヘラクレスは6月23日土曜日に登場でございますので、よろしくお願いします。そして6月23日土曜日には、おさらにこれ再現なくね、さっき使ってました、あなるほど、グリップラバーのバイオレット、バイオレットですね、紫 のバージョンが出ますんで、かっこいい。これはお持ちのグリップにつけていただければ、もうグリップ握りやすいですからね、できますよこれ。なるほど、こちらが6月23日に登場になりますんで、皆さんアーチャーヘラクレス、そしてグリップラバーバイオレット、バイオレットよろしくお願いします。よろしくお願いします。そしてそして、はいはい、こちら、6月23日土曜日、24日の、日曜日には次世代ワールドオフビーフェア2018サマーがありまして、そこで、私が使ったこちらですね、使ってましたね、これベイランチャー LR ゴールド、おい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 、そして、ランチャーグリップフェニックスバージョン、ラバーランチャーグリップフェニックスバージョンも、マジですか、こちらイベント限定で、発売されます。これはそして素晴らしい色で、これだけではなく、さらにさらにさらにこちらバーン、おお、リバイブフェニックス、リバイブフェニックス、シルバーウィングバージョン、うわーが、先行、そしてイベント限定、先行限定、先行限定で、次世代ワールドオフィーフェアで販売しますので、ぜひ皆さんお近くの方はこちらこれですね、ゲットしてください。そして、リバイブフェニックスの動画は他の動画でやってるから、そちらもチェックしてみてください。ちょっとさらにさらにいいですか、さらにさらに情報が多いですね、さらにさらに、はい、さらにいいですか、もうね、このね、次世代ワールドオフィーフェアっていうお祭り、これ開発者としては逃したくないと思ったんで、これはこれ今試作品作っていくんですけどね、これまだ開発途中ですよ、開発途中のこちら、わかりますか、これは乗ってるね、これ超絶超絶無双スタジアム、無限のあの倍ですよ、倍2体の電動ベイを撃破しなきゃいけないという激ムズイベント用意しますね、はい、ぜひ皆さんお近くの人は次世代にも来てねーってことで、なっバイバーイ、待ってるよ。グーッハッハ、この超絶霊に勝てると思ってんのか、俺赤羽愛河の最強伝説はもう始まってんだ、青いバルト、俺がおめえに勝って超絶無敵になってやるぜ、いけーアキレス、ぶっちぎれー、ベイブレードバースト超絶、テレビ東京系列にて毎週月曜夕方5時55分から放送中、3、2、1、GO! シュー！